本日2本目の動画になるんですけど、さっきあの父親の話を撮ったんですけど、まあ今回の方が話が先にやるかもしれない。今回の動画が先に使うかもしれないわ。で、あの今回の話はあのイラストレーターでちょっと仕事を案件をいただきましたっていう報告です。あの、もうそもそも元々僕は2018年ぐらいにあのフリーランスで行こうっていう高木元気さんの本を、まあ漫画っつうか、自伝漫画みたいな本を読みまして、で、まあそれね、一回、アマゾンでその Kindle で買って、一回家に帰るまで待ちきれなくて、そのスマホで、そのスマホの Kindle で読むぐらい、ちょっと、まあ、すぐに読みたかったっていう感じなんですけど、まあ、この人が会社辞めてイラストレーターとしてフリーランスの働き出してっていう風になったっていう、その過程が描かれてて、僕もこの風になりたいなと思って、思って、じゃあイラスト100、とりあえず100枚描いてっていう風にやるか、100枚描いてポートフォリオを作るかと思って、思ったんだけど、何枚か描いてるうちで、うちでなんか確か何にやったんだったかね。当時2018年で何やりだしたんだっけ。別のことやりだしてみたいな感じでふらふらしてて。で、2020年にあのクソアマゾンやって勤めてて、すぐやめて。って感じで。で、2022年からちゃんとイラストの期待を持って、まあ、専門学校行ったりとかしてたんですけど。で、あの、あ、2021年か。で、2021年の段階で、あ、そもそも僕何年か前、2015年くらいかな、その演劇の関係でいろんなワークショップとか受けたりしてたんですけど、それで知り合ったその会社の方に連絡して、なんか仕事ないですかねみたいな感じで、まあメールして、メール送って2021年に、その一回面接させてもらって、で、面接したその会社っていうのはなんかエンタメ業みたいな、なんかパソコンでこう、ネットでなんかいろんなものを作る会社っていう、感じで紹介されて、まあ、こういうソフトを使える人を結構募集してるみたいな感じでいろいろ紹介されたんですけど、モーホービヨンドマン、ビヨンドアフターエフェクトとか、あと、フォトショーイラストレーターとか、フォトショーは一応ね、まあ、学びはしたんだけど、まあ、そんなにまあ、がっつり使いこなせるってことでもないっていう感じ。ぶっちゃけフォトショーよりもクリスタの方が、やっぱやりやすいかな。って感じで、いろんなソフトをちょっと紹介されて。で、モーホーね、モーホーっていうその動画制作っていうかアニメを制作するソフトっていうのを、まあ、教わって、で、僕自分で確かそれダウンロードして、モーホーの初心者向け講座みたいなその動画も見て、見ながらちょっとやって、で、一枚の絵にね、絵に、キャラクターの絵に骨組みをつけて、こういう風に動かすようにやるっていうソフトなんですけど、ちょっとやって、難しいなってなって、なんか、まあやんなくなっちゃった。で、僕がそもそもやりたいのって別にこういうのじゃないじゃんって感じで、で、なんとなくやんなくなっちゃったって感じ。僕がアニメを作るとしたら前にちょっと上げた、あの、自主制作アニメみたいな感じで、鷹の爪みたいな感じのやつだったら自分もやりたいと思うんだけど、別に僕こういうのはやりたいわけじゃないしなって感じで、なんかやんなくなって、で、2022年から23年にかけて、そのイラストレーターで一人で、まあその、練習してイラスト描いてとかいう風にやってましたね。やって、あと僕知ってる住所に片っ端から年賀状送るようにし始めてっていう結果で流れで、その2021年に面談受けたそちらの会社にも送って、その送って、じゃあなんか今年仕事しましょうって返事が来てって感じで、でそちらのそのエンタメ会社がね、YouTube を使ってその間違い探し動画のチャンネルを作りたいんで今イラストを募集してますっていうけどどうですかっていうふうに電話が来て、で、その YouTube での、そうイラスト間違い探しの動画向けのそうイラストを描くようになりました、提供するようになりましたっていう流れですっていう感じです。これ、一応あれだね、あの僕が、まあ一応そのイラスト関係で初めてその報酬として、まあ依頼を受けて報酬としてやるようになった、こう、結果になりました。まあ一応、イラストとかデザインとしてだと、あれが最初が、あの、2021年だったっけ。いや、土田さんの立ち上げてる劇団の、ゲテ系ユニットのアイコンを考えてっていうふうにやったのが最初、あれ報酬もらう形で最初にやったやつなんだけど、あれイラストっていうか、あれどこデザインだから、あれなんですけど。で、イラストとしては今回が初だね。初として報酬もらえて。でもこれじゃ、ちょっとこれから多分さ、この先続けていくんだったらなんかやんなきゃいけないことあるんだろうなっていう。
あの、なんだっけ、あの、高田元気さんの本にも書いてたんだけど、なんか個人事業主を登録して、あの、登録して、その、市役所だったり、税務署だったり、申請出して、で、確定申告の時もなんか副業として、収入こんだけ出ましたみたいな書かなきゃいけないらしいって、その辺も今後ちょっと学んでいかなきゃいけないのかなっていう。それよくわかんないんだよな、その辺。ちょっと、それ結構うやむやになってる状態で、請求書とかも向こうに書いてもらってるしっていう。まだまだ初歩的な段階なんですけど。で、まあ、あ、今書いてるイラストをあげるか。まあ、こんな感じです。あの、向こうから、あの、相手方からこういう題材で、この題材一覧の中から絵を描いてみてくださいっていうふうにメールが来て、で、その中を僕が選んでって書いたって感じですね。これとか、これ犬の散歩をしている女の子。で、これが、これお寿司屋さんのカウンターでお客風な女の子が握りを差し出し、白い服着た板前さんが座ってキョトンとしてるっていう依頼で来て、っていう依頼の中で僕がまあイメージして、あの、普通に書いても面白くないから、面白くないんで、それでなんか僕なりに解釈で、その、ちょっと面白くできるかな、みたいな感じで、その、握りっていうのをおにぎりっていうふうに、解釈を変えて、こういうふうに書いたみたいな感じで、いろんな背景のストーリー性がイメージできるような感じで、ちょっと、書いたりしてます。これは鳩に、で、これが公園の鳩に、公園で鳩にお豆を与えてるっていう課題で書いた絵です。で、まあ、そのクラス、それぞれ会社とクラスで、なんか、日陰者っていうか、居場所のない者同士が、なんか、こう、それぞれ公園で鳩に豆をやってた、なんか、同じことやってる相手が、近くでやって、その鳩が、それぞれ、お互いになんか自分の豆の方に、どんどん、その、取られていって、で、だんだん対抗心抱いて、みたいな感じの背景のイメージしました。で、こっちが、キリンが、なんだっけ、キリンさんが木の上の方の草を食べていたら、葉を食べていたら、急に蛇が出てびっくりしたっていう、お題。で、普通にキリン描いても面白くないから、ハンバーグ人化して、ファストフードみたいなノリで、そう、草食ってたら、みたいな。そう、現代の若者風な感じでアレンジしたっていう感じ。です。で、こっちは犬の、うん、こっちはなんだ？これトイレットペーパー、そのトイレから出てきた女性がズボンから、そう、トイレペーパーがはみ出してるみたいな、はみ出してるっていう。これどれだったっけ？で、これね、あの、ズボンっていう指摘だったんだけど、僕はその、忘れてて、その、スカートで書いちゃったんですけど、これ、その、ズボン、どうしましょうか、ズボンに書き直しますかっていうふうに言ったんだけど、まあ、このまま OK をもらいました。で、その、トイレペーパーの出てきた先が、あれこれ、出てきたの女の人なのに、そういう男の男子トイレが出てきてね、みたいな感じで、ちょっと、その辺思わせるような作りにしたりとか。で、これ、八百屋で買い物してるお母さんっていう、あんまりおばさんみたいなお母さん書いてもあれだから、あの、最近なんかママ、お母さんキャラみたいなブームが来てるとこあって、あの、うさきママとかさ、うさきママとか、なんだっけ、刀剣乱舞かなんか忘れたけど、なんか、刀剣乱舞じゃねえな、そう、カンコレだったっけ？カンコレかなんかのそのお母さん、なんかのキャラのお母さんとか、あの、ペコーラの、VTuber のペコーラのお母さんが出てきて、なんか笑いになったとか、なんか、さ、あと、攻撃力が、こう、なんだっけ、通常攻撃が2回攻撃で先制攻撃のお母さん好きですかとか、なんかそういう、なんだ、萌えママブームみたいなところがちょっと来てる、ネットで来てるなと思って、ちょっと若めの、なんかこうギャルママみたいな感じで、なんか書いたんだけど、あんまりこれだと母親っていう、母親像って分かりづらいね。ちょっと一緒に子供とか乗せようかなってちょっと思ってます。で、次。で、これ注射、してる女の子と男性で、男の方が涙目になってるっていうイラスト。で、さっきの、その、鳩の豆やってるシーンと、シーンに出てきた二人とは別の、二人と共通人物で、ちょっと別の場面で、その、表情を変えることによって、その、それぞれの性格性とかストーリー性持たせようと思って同じキャラを出したんだけど、これちょっと、違うキャラにして、次からにでいいんで違うキャラにしてくださいって言われました。っていう感じですね。これ、で、あの、次これ、ハンバーガー、なんだっけ？これ、ハンバーガー屋のメニューの前で、あの、ハンバーガーとアイスクリームを食べている少年っていうお題です。お題で書いたのはこれです。まあ、躍動感をちょっと、魚影っぽいレンズっぽい感じで、魚影レンズじゃねえな、なんて言うんだろうな。
躍動感持たせてって感じにしまして、でこっちガラガラポンを回す少女、お祭りなんだっけ、抽選会場でお祭りの抽選会場でガラガラポンを回す少女、緊張して汗が飛び散るっていうお題です、うんって感じで、で次はこれガリガリガリ痩せ少女が3キロぐらいのステーキを食べるっていうお題のイラストと、この教室で授業を受けている3人、1人は男で、手を挙げている3人、1人は男で、1人は女で、1人はマスクして汗だくになってるっていうお題。で、どういうシチュエーションだったらそんな風に1人だけ、なんか、異様な感じになるのかなって思って、思ったんだけど、じゃあこいつを不審人物みたいにしようと思って、そう巨大化させて、明らかにこいつだけ学生じゃねえだろみたいなやつが、楽団着ててみたいなイラストになりましたって感じですね。そんな感じです。あと、今のところ書いたのは。あと、このアルパカのデザインも僕が書いたやつですね。アルパカ食器を着たアルパカを書いてくださいっていう感じで。で、その骨組み。で、いくつか、なんか表情のパターンをいくつか送って、どうにしますかって感じで送って、で、書いてっていう感じですね。で、それも向こうがその毛包かなんかのソフトを使ってこういう風にアニメーションで四足歩行で動くみたいな動きをつけたって感じなんですけど、これね、一応送った方のパターンとしてはこんな顔、一応こんな何パターンがその表情のパターンをつけてんだけど、口に関してはもともと口が閉じてる状態なんですよ。こういうなんかふにゃってなってる、そのアヒル口みたいな、その動物口みたいな感じになってるんだけど、でそれを向こうがその編集してその口をパクパクする状態できるようにして、で口を開けてる状態がこのアイコンになってるんですけど、この開けてる口がなんか人間の口に見える感じがして、なんか合わなくねっていう、合わないような気がするんだけど、可愛くねえなって思っちゃうんだけど、どうなんですかねこれ、見てる側としてはって感じですね。イラストってさ、例えばアイコン、ツイッターアイコンとかのイラストだったら、なんか、まあ中央の一番見せたいキャラクターが一番目立つようにするっていう、余計な背景に余計なもんをあんまり出さないっていう風にした方がいいんだけど、こういう間違い探しイラストとかだったら、なんか、まんべんなく、その全方向、すべての画面にまんべんなく何かが映ってて、で、それぞれ見比べたくなるような感じっていうのを一応意識はしてます。ウォーリーを探すみたいな感じで。なるべく空白がない状態で、どこに間違いあるのかなみたいな、こういうふうに思わせるような、ちょっと作りを意識したりは、まあしてますねって感じです。で、報酬に関してはちょっとあんまり公にするべきじゃないかもしれないから、ちょっとざっと仮にで言うけど、仮にこれ1枚5000円だとして、5000円いただいてるとして、ただ5000円動かすだけの、その価値っていうか、その効果を出せてないんです、今のところ。この YouTube で、その再生回数も、まあ1枚、1つにすぎ、まあ2桁とかだし。だから僕が、これ1枚5000円で単価でいただいているけど、この絵1枚によってその5000円会社に収益を出すだけの、その効果を今のところ出せてないんで、それ、だからほとんど御社で、その仕事をいただいているような状況なんですよね。状況だから、それも頑張らないと。僕が、もっとうまくさ、まあこのように、そう、いただいてるお題で、なんか面白くする工夫もしてるんだけど、もっとこうキャラ萌えとかでさ、さっきのお母さん、ま、若いママキャラとかもそうだけど、もっとキャラ萌えみたいな、感じで、なんか笑いにさせるような、話題にさせるというか注目させるような、まあ作りに、僕はちょっともうちょっと工夫しないといけないなと思いますよ。買い物の、ねえ、絵だけやたら再生数がその他の3倍ぐらいあるんですよね。これが何かに引っかかったのか、何か人の見る側のあれに引っかかったのかわかんないけど。あ、でもこれには負けるわ。この犬のやつには負けるな。そう、これは別の人が書いたやつなんだけど。って感じです。ちょっと前にツイッターで、味が変わるガムっていう、その駄菓子屋に売ってるようなガムの新しい商品、で、そのパッケージに書かれてる女の子がやたら可愛いってことで、そのツイッターでちょっと話題になって、まあ、こんな感じのちょっとツイッターで話題になるようなさ、話題になって人の気を引くような、たまたまバズるみたいな感じの絵が描けりゃいいんだけどね、こんな感じで。ぷよぷよの絵みたいな。ちょっとぷよぷよっぽいよね。
こういう感じのキャラクターレベルみたいな感じでできればいいと思うんですけど。まあ、そんな感じです。じゃあチャンネルをここに書いておくんで、見てください。まあこれ僕のちょっと思うところなんだけど、YouTube でやっていくんだったらなんかこう、動きをつけたいよね、なんか。今のところ静止画だったら別に YouTube でやる必要ないわけだから、YouTube でやるからこそ、その動画だからこその、なんか、特有の、なんか、なんだ、売りみたいな。二つの画面がちょっと微妙に動いてるみたいなさ、動いてるとか、もういつも動画にするみたいな。なんか車が走ってるところで、その、追い抜いてる車がそれぞれ、なんか、こっちは青でこっちは緑っていう間違いみたいな。なんかそういう、動く間違い探しみたいな感じで。なんかそういう番組あったよな、なんか。あと最近、8番出口がすげえゲームでヒットしてるし、あの間違い探しゲームの8番出口、なんかそういう感じで、なんか、ね、そういう、その辺のなんかうまい要素取り入れたりとか、なんかできねえかなとか思ったりしますわ。あとあれだな、あの YouTube でやっていき、僕がやってみたいことって、あの漫画動画ちょっとやってみたいなと思う。あの僕漫画動画嫌いだった日に前に言ったことあるけど、あの、別に何だろうな、僕が嫌いな漫画動画って別に漫画動画にする必要なくねみたいな感じのやつだとか、あからさまなスカット系だとかが嫌いなんだって、別にまあ好きなやつもありますよ、結構。プロットアニメとかね、プロットアニメの抵抗ペンギンとかも好きだし、最近、運命の巻き戻しのっていう漫画動画の YouTube 版も見てるし、あんな感じで。あんな感じのやつとか作ってみたいなとか思ったりとかしてます。まあいろんな漫画動画が出てて、まあ僕何個か見てるんだけど、あの手の動画でいかに受けるかっていう、なんか法則性みたいな動画がちょっと見えてきて、まあまずサムネでする。特にエロ系とかでさ、エロ系ですると、その共通のキャラクターを出すとか、共通のキャラクターを登場させることによって、その視聴者のファンか、まあこのキャラが好きみたいな、いうのが起きたり、あと、運命の巻き戻しが結構うまいなと思ったのが、流行りもん、ネットで流行ってるもんっていうのを取り入れてるんですよ。大体、他の動画がよくやってんのが、まあ、SCP 都市伝説、ホーラー系とかなんか、関東の都市伝説の口先女とかさ、なんかそういう、なんかネットで見たことあるようなものをなんか、その、題材にして、その、シリーズのキャラクターと戦わせるみたいなやつとかあるんだけど、運命の巻き戻しの方は、八番出口とか、スイカゲームとか、その時ネットで流行ってももうその、独自的に解釈して、その、登場させたりとかするから、それでなんかファン、新たな視聴者を獲得するみたいなところがあるのかなっていう、いう、感じです。デンジャース G さんのアニメ終わっちゃったんだよね。昔テレビでやったやつじゃなくて、その YouTube で新たに始まったやつが一時期やってたんですよ。2020年ぐらいに。で、まああれも終わっちゃったし、一回、いろんなチャンネル、その漫画動画系チャンネルと一斉にコラボするみたいなことをやって、その8チャンネルコラボっていう感じで。で、他のチャンネル同士でコラボをやってたところあるんですけど、そのコラボをすることによって、その互いのチャンネルの視聴者が、その、互いにのチャンネルに別に興味を持って、その、それぞれの視聴者をなんか共有し合うみたいな感じになるから、それもいいと思うんですけど。結構なんだかな、そう、ダブコメ系が多かったんですよね。そう。若い男の女の子が結構、なんかこう、なんか、イチャつくっていうか、なんかそういう系のやつが多かったから、G さん組がすげえ浮いてたからすげえ面白かったですね。っていう感じで、まあそんな感じです。まあ今後ちょっとやってみたいなって思うのは、まあそんな感じしようです。はい、今回の話はいつまでグッドご覧いただきまして、お願いします。